さあやっていこう、スパロボ実況。ゼータの鼓動までクリア。ゼータの鼓動の次ですね。どうもアザラシです。やっていきます。またやっていきます。もうね、一応攻略じゃない、どこで熟練度アップするかっていうのは調べてからやろうと思ってやってるんですけど、もうね、タイトル見るだけでめんどくさそうだわ。タイトルわかる。第二次直上回戦っていうのは次のシナリオなようだ。第二次直上回戦。で、ここで、ロンドベルに救助を要請する要請シネの選択肢が出てきて、後者を選ぶで熟練度がアップって書いてある。絶対めんどくさいやつやん。ロンドベルに救助をお願いしないとか絶対めんどくさいやつやん。とりあえず、コウジ、サヤカ、ボス、ハヤト、リョウマ、ジャックが登場って書いてあるから、マジンガー鍛えておいた方が良さそうな気がするな。どれが出るとかは分かんない。とりあえずマジンガーは鍛えとかないとまずいような気がする。ゲッターとマジンガーな。シャムシェルも出るらしい、敵として。だからこれを倒すためには生実家ちょっと強めの強化をしておかないと。あれあれあれ、ゲッターいないんだけど。改造できるやつの中にゲッターとマジンがいない、いないんだけど。どうしたらいいのこれは。ゼータ鍛えていいですか。どうすればいいんだろう。うー、ハイパーメガランチャー、ハイパーメガランチャーを7500にしていいですか。7500費用を投じたい。いや、もう無改造でいくわ。迷ったら無改造でいくわ。いきまーす。サダビ。いきまーす。どんなシナリオなんだ。ネルフ本部。多分、マジンガが空飛べるようになって帰ってくるんじゃないかなって気がする。とりあえず。エヴァの出現位置。非常用電源。並走ビルの配置。回収スポット。全部頭に入っているわね。多分。インダクションモード始めろよ。目標をセンターに入れてスイッチ。目標をセンターに入れてスイッチ。目標をセンターに入れてスイッチ。それぐらいやれ。処世術。目標をセンターに入れてスイッチ。そんなさ、そんなロボみたいになんないよ、普通の人は。多少なりともさ、俺なら多少なりとも面白げにやるわ。俺なら多少なりとも多分ゲームだろ、それなりに面白そうにやると思うけどな。うお、来たってドシャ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 ってやってると思うけどな。普通の子供だとね、そんなおもちゃみたいなもん与えられたら、それなりにそれに遊んじゃうよな。山嵐のジレンマって話知ってる？あのトゲトゲの山嵐のジレンマって、なんか心理学のあれ出てきたけど、なんかこういう意味じゃなかったような気がした。ちょっと違ったような気がしたけど、そのままでいいのかな。山嵐ってめっちゃ強いよな、実は。めっちゃ強いよな。強いっていうか、ハリネズミとかハリモグラって全身に針があるじゃん、こうジャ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 っとこう。でも山嵐ってこう、後ろ半分にだけトゲみたいなのがあって、それって前半分弱くねみたいな感じするんだけど、でも、そのトゲって結構簡単に抜けて、ぐさっと刺さってね。でも山嵐のそのトゲが刺さりまくってる写真を見たことがある。ブルドッグかなんかかな。あれ見ると痛々しかった。そんなに山嵐怖いんかっていう。何の話だっけ？山嵐の話をしてたらしょうがないな。彼はアースノイドじゃないわね。宇宙に住む人たちからも目の敵にされているものね、ここは。それでその子の名前はヒーローユイよ。エヴァの話にヒーローユイが絡んでいる。エヴァの赤木律子はジオンズム大君と並ぶコロニー解放運動の指導者の名前を知っている。誰だそれは。パーペキに決め。スペースノイドなのにニュータイプじゃないとか、その辺のその辺の
全人類をスペースノイドにする勢いじゃなかったか、シャーって。スペースノイドをスペース、全人類ニュータイプ、違うな。え？ならば、ニュータイプにしてみせるみたいなこと言ってなかったっけ、逆者あたり。だからその、まあ、少なくとも、オールタイプは無理にしても、宇宙に住んでる人たちはニュータイプになりやすいみたいなのが宇宙世紀の話であって。で、ヒーローとかスペースノイドなんだから、ニュータイプになったって良さそうな気がするけどね。ガンダムのパイロットだしね。なんや、久しぶりに東京に出てきたら偉い人が少ないな。鈴原。すごいマニアックな性癖だが、あの、マニアックな性癖かどうか知らない。趣味趣向だから地味なキャラが好き。最近は。トミーに地味なキャラが好き。エヴァだとダントツこの光が好きだな。地味だから。これ何なんだろうな。一種の、なんか、嬉しくないよな。地味って言われてな。地味って言われて喜ぶ人っていないと思うんだけど。でも地味なキャラが好きなんだ。なんつったらいいんだろうな。嬉しくないよな。全然地味。多分このね、現実世界にこの光がいてさ。で、俺が地味だから好きって言っても、多分全然、全然伝わらないよな。地味だから好きって何なの？なぜかヒールはこんなところにいる。何黙っとんねん。なんとか言わんかい、このボケ。と当時、こいつなんか雰囲気違う。ほんまや、雰囲気違うわ。タンクトップだしな。戦ってるけど、なんか戦ってるけど、まあ、高い。あのロボットのパイロットはあいつに決まってる。ああ、なるほど。なるほど。ピンクのロールスロイスが正面、正門の前に止まってる。ピンクのロールスロイス。なんだ、誰？誰？ヒリーラ、おかしいだろ、なんかシナリオが破綻してる、多少なりと。なんでこのネルフのさ、第三新東京のこのカストカスの、カストカスじゃないかもしれない、この町にさ、リリーナが転校してこなくちゃいけないんだよ。転校じゃないか、引きに来ただけか、探してただけか。面白い。どんな情報まで探しとんねん。ベタ惚れしていらっしゃる。彼が現れそうな場所を何か所か想定してこの国に来たのですが、こんなに早く足跡がつかめるなんて。なるほど。彼は今どこ、あっちの方へ行きましたけど。リーナはなんで探してんだ？ヒーロー。ストーカーみたいにして探してないか。わしが知るかいな。なんや、気がそがれてもだけど、もう一人の転校生はどこや？関西弁の方が言いやすいな。こんなの読みにくいもん。定時連絡、現在地、特務機関ネルフ、本部が存在、もう存在するな時点で感じちゃってるもの。新第二東京市か、第二、第三、第二、第三って言ってるけど、第二かこれ。なるほど、報告してますね。誰だ、綾波。なんでこの、あの濃厚に絡めてんだろうな、エヴァの話とガンダウィングガンダム勢を。なぜこう濃厚に絡めているのか。なんだこの女は。一瞬この女がメカに見えた。そうだけど、なぜ今度も殴るのか。すまんな転校生、わしはお前を殴らんとあかん。殴っとから気がすまんのや。エヴァのストーリーに準拠。ヒーローのくだりいるか。命だけは助かったからこの程度で勘弁していただけどな。もし今度も同じ失敗してみ、ただでは済まさへんぞ。僕だって好きでエヴァに乗ったわけじゃないのに。バシ、お前あのロボットに乗って息になっとるんとちゃうか。確かにな、お前がおったからわしらこうやって生きとるんかもしれん。せやけどな、せやけどな、ユムさんのことは謝るよ。でも僕だって必死だったんだ。謝っても問題とちゃうわ。別に俺呼ばんでええよ、こんなところ。こんなところ別に読む必要ないわ。やめろよ、当時。僕の態度は気にないって言うんだったら謝るよ。でも、今は君のことをいちいち気にかけてる余裕はないんだ。そう。僕が謝って、気が済むのならもっと殴ってくれても構わないよ。ひかりくん。綾波、よう知ってるな。同じクラスだっけ？
あれ、シャムシェルってどんな感じでストーリーだっけ。シャムシェル、え、エヴァとシャムシェルってどうやって戦うんだっけ。あれあんまり覚えてないな。どんな感じでシャムシェルと戦うんだとかも覚えてないな。もうっていうか、まあ要請しない。こうするとロンドベルタイは来ないんだろう。不必要に彼らに情報を与えるのは好ましくないな。 S111 を発生し戦闘区域外で待機させておけ。岩は怒り司令の犬間にこっちの都合を構いなしか。女性に嫌われるタイプね。女性に好かれたいと思ったら女性の都合をしっかり把握しておいた方がいいということですね。裏を返せば。それってストーカーにならなくないですか。ストーカーになりはしやしないですか。ある程度なんだろうね。そのある程度適当に、違うな、難しいな。そちらの女性さんサイドの都合を知りつつも調べてはいけないみたいなところかな。エスパーかな。3分。このゲーム内時間1分が1ターンって感じだな、大体な。スパロボ時間的には。1ターンは1分とかだよ。永遠にも思える1分だな。ウィングガンダム。あれは。あの機体の識別は。この間連邦軍の極東支部を襲った例のガンダムじゃないかしら。それがどうしてこんなところに。ほう。108。え？エヴァとウィングガンダム戦うの？うん、危険を確保シェルターを抜け出してきたらよかった。お前は自分の欲望に勝負時期なんはええけど、下手したらワイら死ぬで。あ、なんか倒れたら手の指の間にこの当時とケンスキがいて、うわーって言ってシャムシェルにこのプログレッシブナイフを突き立てて、なんかそんな感じじゃなかった。あんまり覚えてない。ティターンズ、なんでティターンズ、もうぐちゃぐちゃやな話が。どう片付けていいかわからない。これを2機で、いや無理がある。バイアランにジェルトがバイアランに乗ってる。決戦兵器ブラン少佐の部隊にも見知らぬガンダムが急遽配備された時からな。もういいじゃん、ティターンズにシャムシェル倒してもらえばいいじゃん。シャムシェルは来るって分かってるけど。なんですって。なるほど。手始めに貴様らが所有している2体の決戦兵器をこちらへ受け渡してもらおうか。随分と言うじゃないか。貴様らの存在は SDF と同じで地球圏の秩序を生み出す原因となる。ティターンズ強いね。だから俺とティターンズが貴様らを排除する。バカなこと。バカかな。バカだろうか。言うほど間違ってないぞ、ティターンズ。ほんまにエヴァンゲリオン初号機は危険だ。ただまあ、ティターンズの機体じゃあシャムセールが倒せないってことには、説得力ないよな、実体問題。エヴァが強いんだったら別に倒さなくてもいいんじゃないか。AT フィールドならモビルスーツの4度の、そう。このエヴァ世界だったら別にエヴァンゲリオンじゃなくても使徒倒せるから、エヴァ世界、このスパロボ世界ではさ。だからなんかその特別視する必要もないっていうかね。あのガンダム、ヒーロー間違いないわ。あれにヒーローが乗っている。リリーナ様、何をしていらっしゃるんで。行くぞ。うわー、熱い戦闘シーン。防御ビームサーベル。最初から真珠のレベルが20レベルっていうのがちょっと気に食わんな。5レベル2レベルぐらいでいいよ。そんな昨日今日ねえ
キノキを乗ったような連中がアポリーやロベルトよりも上というのは気に食わんな。止まったぞ、なんか、なんか止まったぞ今。エヴァの体力がバイアランより少ない。それでいいんだろうか。転倒しました。そうか、この3人、そうだそうだそうだ、2人をあの中に入れるんじゃなかった、エントリープラグの中にな。だからエヴァになんか雑味が入って、それでも戦うみたいな。だから だってな気がするな。そうだそうだ、そんな感じだ、そんな感じだった。エントリープラグの、それにコックピット、エヴァンゲリオンのコックピットみたいなのの中に当時とケンスケだっけの2人を入れて、そうするとエヴァの活動は鈍るんだけど、それでもなんとかシャムシェルを倒してみたいな、そんなシナリオだったような気がする。エヴァのシャムシェル戦は、うん、リリーナ3人を操縦席へ、3人を操縦席は無理があるんじゃないか、師匠が。それエヴァ、その指示ってミサトが出すんだっけ。リリーナはもう少し慌てた方がいい。なエヴァンゲリオンってなんかあのね、その人型兵器でありつつ、実際中は実際人みたいなもんだからさ、4人とかも一緒にいたらもうぐちゃぐちゃだろうな。みんなが同じ思考をしなくちゃいけないと、そんなもんなんだろ。当時やケンスケはまだしも、リリーナとか入れちまったらもうエヴァンゲリオン戦えないんじゃないか。ここで逃げてはダメだと思います。ここで逃げれば他の人たちが今の私たちと同じ恐怖を味わうことになるのではないのです、ないのです。下馬が回らんな、日本語は。普通の標準語は。ですから私もここで恐怖と戦います。あなたも頑張ってください。通信を切りますかって、切れるもんなの。これで戦うのは正直無理があるぞ。撃墜数20機、いつの間に20も倒したんだ。マップ砲があるな。バスタービームライフルの威力2700は正直言ってゼータガンダムのあれよりも弱い。ただ燃費はいいな。当たりさえしなければなんとかなる気がする。変形してできればコネクティングができるのはここと繋がってる。じゃあここが意外にエネルギーが、電力供給日だけど、特に恩恵を受けるわけではないか。ステータスが 20% しかないね。できればエネルギーが 20% とか 30% とか回復してくれる場所があるといいんだけど、どこにいるの。74%、 ちょっとバイオレンが鬱陶しいから移動したいけどうわー難しい。敵には平地にいてもらって、しかしながら自分たちは地形効果を受けたいとなった時はどうすればいいのかな。ここ自軸に戦おう。ポジトロンライフルなんてものがある。じゃあもしかしてシンジはあれか、接近戦よりも遠距離戦の方が強いみたいな設定になってますね。うはぁ加速で、このビルの上で戦うことにしよう。待機、ういこんな感じ。もう19分も経ってんのかい。時間経つのがね。メガ粒子砲ちょっと受けてみるか、一発ぐらい。これで破れる AT フィールドではないと思いたい。大
多分4000ぐらいで AT フィールドは4000ぐらいで突破されたと思うが、バイアナ。ひたすらエヴァでしのぎ続けたら案外なんとかなりそうだな。相手のメガ粒子がもう使えなくなるぐらいまで受け続けたら当たった。まだまだ、まあまあ効いてる。これひたすら戦うの。ここでひたすら戦うの。もうこの辺からはもういいね。飛ばしていくよ。ミスヒット。なんならバシバシ当たった方がいいぐらい。おお強いでいいよ。もっとできればここの上に乗りたいんだけどな。この電力供給ビルの上には乗れないのか、もしかして。ん？そうっぽいね。集中。バスタービームライフ。ビームサーベルからな。それから倒していこう。パレットライフでこいつを撃つ。倒しちゃった。あら、思惑と違うな。じゃあこれも倒せるんじゃないか。うん、非常にパレットライフが強いなというのが分かるな。あんまり変わらないぐらい。2500だもんね。強いな強いな。インフレしとるな。普通に主力級の攻撃力がある。バスターライフ並みがある。にある。パレットライフ強いのはなんかあんまり、なんかあんまりないだけどな。あんまりなんか、まあ、しゃない。おお。おお。残念だが、それは違うとか向こうに聞こえてるんだろうか。でれれれれれれ。これはな、さすがにこれはなとか言ってる。これはね、さすがに退屈なんじゃないですかね。全編模試を見てたら判断切り替えてよかったな。戦闘画面をカットしない縛りをしようと思ってたぐらいだけど、これは途中で切り替えてよかった。もしもそのカットしないで言い続けたら、ここなんてほんともう退屈の極みだったもん。延々チュピチュピパレットライフル当てるだけという。バスターライフルじゃ一発で倒せないんだよな。ジャプランは硬い。ロザミアは来てないのか。撤退とかはしないのか。使いたいな。3発持ってるし使いたいな。がしょうがない。しょうがなくないか。キャプラン、ビームサーベル、マシンキャノン。集中して、ジェリドを打たすかな。多分倒せる。多分。99%。ジェリド落とすか。貴様は何者だ。それに答える必要はない。
ターゲットロックオン。まず間違いなく死ぬよな。もっと強くていいよバスターライフル。もっとパレットライフルよりも200だけ強いなんて。もっと強くていいよ。電動機ずいぶん使ってるな。の、ね、え、熱血？ポジトロンライフルめっちゃ撃てるんだが、めっちゃ撃てるんだが、強そうな敵にはとりあえずポジトロンライフル撃ってみるか。この辺一番ギャプランの方が HP 多いから、アシマとギャプランどっちが多い？アシマの方が多いな。じゃあアシマに撃とう。でもアシマに全部ちょっと、アシマは全部傷ついてるな。ギャプランで試す。ポジトロンライフル発射。本当にロンドベル隊に援護要請しなくてよかったな。エヴァ初号機強いわ。ターゲットロック発射。え、なんか簡単に撃つな。あれ、そうなんだっけ、ポジトロンライフルって。ヤシマ作戦に使ったやつじゃなかったっけ。普通のライフルや。落ちろ落ちろ。気持ち的にはこの時もあのポジションライフル持っててほしいよな。手に避ける時も使ったんだからさ。避ける時は食らう時もその使った武器があるならそれ持っててほしい。気持ち的に。お、シャムシェル君来ましたよ。なんやあれは。エヴァ動けてるけど大丈夫？エヴァ全然動けてるけど。倒すか？倒しとくか？倒しとくか。あんま調子に乗って戦っとくとエヴァに使うバスターライフルがなくなるかな。シールド防御レベル7ってすごいな。ポジトロンライフルもなくなるけどな、調子に乗って戦うと。戦えるだけ戦っとこう。あんま調子乗り次は良くねえな。マシンキャノンだな。倒してくれ。ちょっと足りない、ちょっと足りない。と3発、3発は不安が大きい。外れ。節約ですな。バスターライフルしかないか。じゃあね、ここは撃っとく、ここは撃っとく。ここはビームサーベルでいいでしょう。見よう、ビームサーベル。ビームサーベルが使うんでよかった。ビームサーベルをヒーローが使う機会、つまり近接格闘する機会って多分そんなないから。落ちろ。熟練度、熟練度じゃない、技能レベルを上げてしまうよりは。あとは自己の判断で行動する。マシンキャノンの一発でも当てといた方がよかったかもしれない。まあ、今楽にしてやる。今楽にしてやる。ビームサーベル見たかった。ウィングガンダムが。え、そこから出るんだ。もっとかっこよくなるよな。もっと。なんだぞ。まあいいでしょう。スパロボアルファ、第2次スパロボアルファとか出してくれんかな、このポリゴンで。このポリポリのポリゴンで。あ、でも招待システムはいらんよ。
招待システムはいらないよ。招待システムいらないよ。まだなんか来るんかい。ああ本当にマジンガーが、本当にマジンガーがあれしてくれ、あれできるようになってる。黒金の城マジンガー Z かいな。テキサスマックはいるけど兄さん油断は禁物よ。ゲットマシン、ん、あれライガー号、ライガー号、ちょっと待ってくれ、ちょっと待ってくれ、こいつらはこれじゃシャムシェルにダメージ与えられないんだが、どうすりゃいいんだ、どうすりゃいいんだ、こんな足手まといに連れてきて。ダイアナン A が、あ、アフロダイン A がダイアナン A になってる。ダイアナン A ダサいから嫌いなんだよな。スカーレットビーム射程1、ダサくない？ダサいよ、さすがにこれはダサいよ。アフロダイエの方がまだ可愛い。これ弁慶来るんかな、こんな戦闘機2体じゃ、こんな戦闘機2体じゃとてもじゃないが太刀打ちできんぞ。強い、強いかな。テキサスハンマーとかいうのがある。ほう、精神2人分あるよね。悪くねえな、正直悪くないな。加速使って滑り込もうか、敵陣に。テキサスマック通好みの機体、テキサスマックマックリボルバー、マックリボルバーも強いよ。あのガンダムのビームライフル並みに強い。1900ぐらいだろ、あの辺は。ゴッドヘル、おお早い早い、テキサスマックだったらあれだ、鉄火弾に入れる。鉄火弾だっけ、あの、あれ最近物覚えが、物忘れが、鉄血の、あれオルフェンズ、オルフェンズでいいんだっけ。実は見てないのがバレてしまう。Gレコは見てたんだけどな。鉄血のオルフェンズ、鉄血、鉄拳、お、ブレストファイヤー、スクランダーカッター、アイアンカッター、ロケットパンチ、アイアンカッターが入ってますね。ドリルミサイル撃っとこう、撃っとこう、撃っとこう、当たるかもしれん、外れかもしれん。昔はスーパーロボットってダサくて嫌いだったけど、ダサくて嫌いだった。あれ？ドリルミサイルってそっから出るんだ。俺敵ヘソから出てんだと思った。どこを狙っている？本当だよ。こいつで決めてやる。うん。当たってもいいよ。当たるんだけどね。くそ！普通に聞いてる。柔らかマジンガー、どうしようかな。バスタービームライフル、え、え、短っ。もっとなんか派手、え、短っ、もっとなくていいよ。うーん、ちょっと不満げ。倒すかな、こっちを。そしてこれで
ポジトロンライフルはもったいないから。これと戦わし、これと勝ち合わせたいけど。乗れるといいんだけどな。無理だよな。これ倒したいんだけどな。シャムシェルの情報も少ないね。あえて動かないという選択。ほうがいいんだよな多分。まあしょうがないか。テキサスマックに倒させて、でテキサスマックの気力を上げて、それでシャムシェルやろうかなと思ったんだけど、その計画はあえなく断念。シャムシェルが近づくからね。おい遅い遅いよ。やっと追いついた。思ったよりジャジャウマ。新ゲッターロボ、ゲッタードラゴンのシャインスパークが首都のバリアを破れるはずだ。弁慶、実戦でのゲットマシン合体のタイミングがシミュレーターとは比べ物にならないほどシビアだぞ。訓練の時みたいに居眠りするんじゃねえぞ。そんなやつをパイロットに乗せるな。あ、パイロット変わったのね。気合、ひらめき、努力、ひらめき必中。これで合体できますか。あ、できますね。待機で合体、いい、合体して合体。お、動ける、いいですね。動けますね。で気合、お、熱い展開じゃないかこれは。でも危なげなさすぎるな。もっと危なげでも、もっと危なくていいぐらいだ。シャインスパーク強いな。ちょっと足りねえ。シャインスパークが撃てない。シャインスパークが撃てない。どうせいいんだった。とりあえず、こいつは倒すとして。ゲッターで倒させるとして。69% はいただけんな。タブルトマホークブーメラン、必中。ここで幸運使いたいぐらい。必中かな。あ、熱血がある。まあ集中か。倒しすぎたな。127、エヴァとウィングで倒しすぎたな。さっきエヴァに倒させたのも失敗したな。やっちまった。ダブルビームある。ダブルビーム、あ、ツインビームあるね。しかし気力が足りない。今の作戦を間違えたな。今のを間違えた。むしろマジンガーに倒させるべきだった。そういうことだ。一つ一つの手が致命傷になってるな。本当に倒せるんだろうか、シャムシェルを。つあ、きつくないか、少ないか。テキサスマック、テキサスビームとやらがある。
テキサスハンマーは当然記憶が足りない。こんなとこで死傷者を出したくないのに。とりあえずテキサスビーム当ててみます。テキサスビームという技の存在を知らない。なんで？への突っ張りにもならん。あんた帰った方がいいよ。死ぬだけになる。あれ？直上は攻撃できんの？シャムシェルさん。なんで？空ダメなんだ。へえ、そんなイージー仕様になってんだ。空ダメなんだ。へえ。じゃあとりあえずウィングの一発狙いのバッティング。バスタービームライフル撃ってみるか。貴様の運が尽きた。さすがに AT フィード破るよな。破れた。よし。バスタービームライフル2発で終わるが。バスターライフルだよ。バスタービームライフル。名称きっちり。バスタービームライフルはマップ砲。どっちもバスタービームライフルでいいか。バスターライフルじゃなかったっけ。じゃあ、あんまりその、頑張らなくてもいいかもしれない。ひらめき。で、AT フィールドは果たして、エヴァで中和できるのか。これを検証していこう。プログレッシブナイフ。うわぁ。うわぁって言ってる。間抜けだな。やらせるもんか。どんな問題？お、破いた。いや、これじゃプログレッシブライフで破ったんか。AT フィールドをただダメージの量で突破したんかわからんな。弱そう。さすがにこれは死とは脅威にはならんだろ。これじゃもっと強そうにしてくれないと。死とこれではな。もっと怖いイメージがあるな。スパロボ F の感じだからかな。どうやって倒すのこんなんみたいな。そういう感じがねえな、この人に。さらばだ、シャムシェル。スクランダーか、多分ブレストファイヤーでいけちまうな。ターン数別に、そうターン数なんか考えてないけど。まあ、決めれるもんなら決めるか。幸運かけるかい？まあ、貴重なお金が。はっ！はっ！お金が。お金のことを考えたら。なんぼなんだろう、これ。いくらぐらい落とすのかわからんな。お金のことだけ考えてゲッターに打たせるのは得策と言えるのかどうか。いや、それは得策じゃねえ。そんな感情を押し殺したようなプレイをしていてはダメだな。ここはマジンガが決める場所だ。
かっこいい。おいこれは決まると思ってたよ、こっちは。もう、半分決まると思ってた。半分以上はもう決まると思ってたな。しゃーない。しゃーない。しゃーない。マジンガーにね、とどめを刺させてやるかみたいな気持ちで。しゃあないなって思ってたのに。あ？まだなんか来るんかい。なんだこれ。あいつは確か。ああ、倒してたら面白かったな。倒しときゃ面白かったな。こんなのに邪魔させられる。こんなのの手を借りることもなく。さっきのターンでシャムシャム倒してたら面白かったな。HP が6500になってるな。本当はツインビームとやらを打ちたいんだけどね。こうか。ツインビームが打ちたい。ツインビーム打ちたいけど、マジンガーが気力が足りてない。気ついた機体があれば。アフロダイで直しに行くのに。さーて、じゃあ、まあ、とりあえずプログレッシブナイフこれで4000ぐらい与えて、当たったんか今で。向こうの触手はこちらのエヴァの ATP で破れなかったの。よう分からんね。じゃあやりますか。分離。ゲットマシンアタック。使いたいな。使いたいな。あ、でも弱い。2500しかねえわ。弱い弱い。それあかんわ。普通にゲッタービームでよかった。シャインスパーク使えないか。使えないな。いきます。これで積む。これで積ませてもらおう。積んでやろう。あとなんかスリリングな戦いをしないといけないね。特に見どころのないまったりした戦いになってるね。期待からだ。これはもうダブルゼータガンダムリスペクトだな。サシモのエヴァもゲッタービームの前なすべなし。中華あれだな。なんかやっぱ威力よくわかんねえな。ゲッタービームは3000ぐらいの2倍でしょ。6000ぐらいのはずで気力も十分なのに、ウイングガンダムのマスターライフの威力は上だった。あ、よかった、お金。14000。イングラム少佐という人は何をしに、ここに、っていう感じになってる。到着前に来てほしかったな。到着前に倒したかったな。パーソナルトルーパー関係ないですよ。後の罰。すまない。出撃を命令受けたのが遅かった。ここ第二神道教師か。うん。第三じゃなかった。箱根が第二？第三？箱根が第三？第二？
第二新東京市が箱根にあるやつってことでいいのかな。ジェットスクランダーのおかげでマジンガー Z はようやく空を飛べるようになりました。マジンガーよりもゲッターの方が、あの、ゲッターの方が、あれじゃない？パワーアップしてない？ジェットスクランダーで飛べるようになった、なっただけのマジンガーと。機体を総特化してる。ゲッタードラゴン。自由型とトラ型の機械銃と長距離ミサイル攻撃で研究所を危うく破壊されるところでした。あ、ゲッターロボ G か。あれ、ゲッタードラゴン。例の白石、中国山東省の私有塚から発掘された理由型と虎型の超奇人、間違いないわね。やはりドクターヘルは2体の発掘兵器を自分たちの戦力として使ったんだわ。入院弁慶です。なんでキャッチャーのプロテクターをつけてるんですかね。実験用のドラゴン、ゲッタードラゴン、ゲッタードラゴンってなんだっけ、あんまり覚えてない。新ゲッターとは違うよな。今のはゲッタードラゴンじゃないの。ゲッターロボ G なの。うろ覚えが加速してるな。ゲッター戦のおかげで恐竜帝国を退けることができた。日本にある研究所って本当によく敵から狙われてるよね。日本に研究所がありすぎるんじゃないか。超電磁ガンダム、そんなに強くないと思うぞそれ。どんなかと思った。そうだといいわ。別にエヴァいらないよそんなには。ポジトロンライフで戦うエヴァはそんなに魅力を感じない。AT フィールドをなんかその、があるから敵陣に突っ込んでいくっていうのがいいのに。そんな遠距離で戦うのはそんな姿は見てはなかったみたいな感じ。僕はあんな怖い思いをして、後ろの谷の巻き込んで殴られてそんな目になって、そうしかけないって過去に決めたのに、僕に、別に僕がいなくても大丈夫じゃないですか。やっぱりここでもう僕はいらない人間なんですね。一理ある、わかる、確かに。14歳14の夜っていう映画があるらしいな。タイトルだけなんか知っている。そして私たちはエヴァの操縦を14歳の子供たちに委ねなければならない。シンジ君は必要なスタッフだわ。だからアスカとかレイとかも14なのね。が緊張じゃねえか、14とか。子供すぎる。あれ？草間大作君よりも、とはどっちが年がどうなんだかな。ウッソとはどっちが上なんだ。ウッソは何歳？まあいいです。いやー、なんとか終わったな。ゲッタードラゴンか。やっぱゲッタードラゴンじゃん。なんかゲッタロボ G ってさ、ここで、このやつでさ、なんかゲッタロボ G って書かれてて、あれと思ってたな。ゲッタロボ G でゲッタードラゴンなんで。まあいいや。ゲッタービーム上げるべきなんだろうか。ダブルビームのために。こう見るとちょっとピーキーだな。空しか A じゃねえよ。あ、だからゲッタービームそんな効かなかったのか。ウィングガンダムの熱血よりも。これはちょっと、使いにくいぞ、ゲッター。なんならシャインスパークのゲッターよりも、ゲッターポツイノドンの大切なおろしとか育った方が。ってことはないな。まあ、改造は次回やります。悩んで次回パパッとやります。じゃあ、ほな、ここまで。
1時間には届かなかったけど、それでも長々と見ていただきましてありがとうございます。ほなまた。ほなまた言うときにちゃんとセーブ画面に行ってから、セーブしましたよっていうのを見届けてから、やらないかな。やらないかなって思うわけです。多分熟練度一つ上がったよ。それ確認させて。それ確認させて。多分10になった。なったね。相当アンスも出とるのか、やっぱ一応な。よし、それじゃあ、ここら辺まで、ここら辺で。ほなまた、次回はなんだ。一応もうこれ見てるからわかる。次回、決戦第二新東京市というタイトルになります。お楽しみに。